going on, guys? This is Zed, and welcome back for more Persona 4 Golden. So just want to start things off by saying thank you so much for all the likes and follows on my page. It really means a lot to me, you know. And as always, if you guys enjoyed this game and you want more of it, just remember to destroy the like button, follow my page, or even react to this stream, you know. And alright, guys, let's wreck this. Okay, seems like we're supposed to go to the shrine. For the fox quest. I haven't done it for quite some time. Yo, Fox, what's up? Nani? Cleo snacks, eh? So we need some hot snacking. Okay, I think I know where to get it. Person with all those hot snacks should be Chia Chan. Go to the roof. Nikugami. That's kinda odd actually. Yeah. Alright, what's next?
Let's hang out with our buddy Yusuke. いらっしゃいませ。おお、well, at least I get some money.Thank you. Guess it was fun. Here comes the girls.500 yen. よし。ランクアップ、ナイス。音速ガチャ。音速ガチャ。Medium physical, light physical. I guess can throw this away. Awesome.帰ってきたか。おし、ただいま。
ちさと、そうか。Oh, it's kind of sad actually. Is that what she wants? Or just an excuse? It's better to focus on Nanako. Nah, you can't really expect her to understand someday.すまん。ありがとな。よし。Rank 6、ナイス。Saburu, guy who always skip work. Ah, right? お兄ちゃん。な、じゃがいも。靴？シチュー。
So freaking expensive. Attack, defense, heat, and evasion. Whoa, this is nice. Oh, nice. まっすぐガチャ、まったるガチャ。
powerful defense for Chieftains. It's pretty good. Use that on Izanagi so I wouldn't die so easily. Oh no, I need
to go and summon it. ちょっと。Makami requires a lot though. Magician, Priestess, Temperance. So is this? We could do it later. Actually,
そうしよう。今だよ、すみません。ナイス。それじゃ。帰ってきたか。おっ、ただいま。おー、スタッフさん here。Lame duck river. Mahoney is funny. I think it's best. Yay! おう、おかえり。お？ Did I miss out something? Hold on. Let me try asking her for lunch instead.
うんまThat's the first step, I guess. Yes. Ooh, rank 8, nice. Almost done.Ufula, nice. Medium eyes. じゃあ、またね。帰ってきたか。よし、ただいま。Right, time to hang out with the janitor. Take a pasta.Surprisingly eerie though. Oh, someone really is watching me. お疲れ様。上原さよこよ、よろしくね。Sensing you. Wakarang.
insist. Mischievous. Oh, nice.Wonder. She's the devil. じゃあまた。千円。お、トレーニング。All right. Let's just head straight to the fox. I think we haven't reported yet.よう、キツネ。Tree for the hermit. Discount, eh? Oh, 帰ってきた花畑 Nice.Let's just clear the harvest. おいしそう。お野菜取れた。パプリカ。Let's go with berry corn.Alright, we're supposed to hang out with the nurse again. But first, I need to get my persona up. Do I have the Arcana Devil? Where is it? Nope, don't have it. Guess I gotta release one of them. Izanagi...Hold on. Dismiss. Yeah. I'll bring him later then. Oh no. Someone forget something. Looks like a poster though. 君が私を殺した。何？君は殺人者です。殺人？静かな微笑みで。
落ち着いた声で、深い色の瞳で、はにかんだ指先で、私を殺したのです。私は死体、愚かで惨めで幸せな。きっと、このまま朽ちていくのね。最後に一言。グッバイソーロン、ベイビー。Sounds like a zombie。何なの？Right, let's get Uko back. Oh, actually, I don't need to use... Right. Could have just used, like, Aeon instead of Izanagi.That would work, I believe. Oh, this guy doesn't have anything. Phoenix, kill slash. Cross the holy type.Oh, King Frost is, or Emperor. Guess I should let Ame no Uzume learn some skills, so she will be the main persona for now.Where was it again? Oh, there you are. Alright, that should do it. Alright.お疲れ様。さすがデブ。What do you mean? Yes. じゃあ。with them.
gotta change one then. Oh, before that, let's just do another Hermit, the Fox Quest. So they found another request now. To come back. Sounds like a dog name, I guess. Should be fine, I guess. I'm gonna
I get. Nice, I got an achievement. Grant of your desires. Ocean Day, yes sir. I gotta study this for him. バカか。おい。ありがとな。よっしゃ。お、ナイス。
帰ってきたか。うっす。He's got a reed, the most feeble thing in nature, but he's thinking reed. He was talking about pesca earlier.行こうぜ。
違う。Sad actually. Thought you were going corner, eh?Take it slow, one at a time. Crutch.Yes, two more. Nice. Get the US. Oh, no, no, no. Thank you. Have up. No. It's gonna be that dog again. Let's quickly clear that.
よし。んじゃな。おかえり。はい、ただいま。Still not up yet. Guess it's gonna take a bit of long.
月月 where's the moon? Oh, no moon. It's got a fuse again. Nozuchi. Sun magician. Oh, this is pretty good. Just two. Hang and priestess. Let's do this. Let's just come back here. Alright, that should do it. You got rank 2. それじゃね。おう、おかえり。
slot? Yeah, we do have one slot. Let's grab it real quick. Oh! Again. Oh, sorry. Gakumon no Suzume. Let's see. US Declaration. Huh? Wasserina. Tenacious. Nice. It's a close one. That's true. Thank you.
考えすぎだよ。悪い。わかった。ありがとな。Rank 7。じゃな。Oh no, what's that? Ma! It's kind of weird.Oh, to be closer to you. Nah, I'm just gonna go for the money. Right in front of me. It's kind of fun actually. Get Astro. じゃあ、また。
Right. Right, we forgot about the fox. Let's go ahead and report.Yahoo! Four now, not bad. Oh, nice, more discount. おかえり。おっす、ただいま。I gotta do that. Do I need the job again? そうなの。Reminds me of that grandma that Adachi was kind of afraid of. Perhaps she has something to do with him. Oh, it's back. いたんだ。
Rank 4. お疲れ様。Feels like today is the last day. If you haven't actually saved Rise, she might die, you know. But since you already done that earlier, it should be fine. Right, let's go and grab a bite. It's been a while since we've done this actually.The challenge to finish the bowl. What's this? Rainy day bowl.It's not understanding anymore.続いて気象情報です。今日は終日あいにくの雨となりました。この影響で稲橋方面では今夜半から明日にかけ濃い霧が予想されています。Try to get understanding and religion. Understanding. Yes. That should do it. All right. Oh, gotta harvest before we forget.Let's go with I got berry corn eggplant then. おおきくなーれ。楽しみだね。Okay, that should do it.
ジャッピオ。Here comes the murderer again. Oh, nothing. Guess he got pierced, eh? Oh, what the? Nanda to? Moroki?That is kind of weird. They decided to kill two instead of one, eh? 大変!商店街の外れで死体が見つかったって!なんで?だって私たち、とにかくジュネスで待ってるから急いで来て!あ、こっち。今、花村が現場見に行ってる。多分もうそろそろ。やっぱ殺人だ。死体、アパートの屋上の手すりに逆さにぶら下がってたって。そんなことって。それよか大変なんだよ。殺されたのモロキンだ。モロキン。モロキンってあのモロキンか、先輩らの担任の。知らねえよ。けど見たやつがいたんだ。間違いねえよ。んだよこれ、狙われんのはテレビ出たやつじゃねえのかよ。夜中の番組も普通のニュースもモロキン出てるとこなんて見たことねえぞ。くそ、どうしてこんなことに。いろいろ分かったような気してたけど、結局全部ただの偶然だったのかな。真夜中テレビも本当は関係ないのかな。くそ、ここまで来て振り出しかよ。やっぱり警察も捕まえらんない犯人を俺らでなんて。I think it's too early.たるめえだぜ。 Yep, never give up, yo. そもそも警察には無理だろうって始めたんじゃねえすか。俺らが腰砕けになったら犯人は野放しになっちまう。泣き言言ってる場合じゃねえ。幹事くん。幹事のくせに生意気だ。なんすかそれ。ったく、わかってるよ。俺らの相手は殺人犯なんだ。それでもみんなで体張ってやってきた。今さら引き下がれねえさ。それにあいつとも約束したまんまだしな。そっか、クマくんなら何か知ってるかも。下向いててもしょうがない。とにかく行ってみようぜ。あれ、店員さんがいる。珍しいな。お疲れっす。なんかあったんすか。あ、陽介くん。ちょうどよかった。店長から何か聞いてない。いや、さっきから売り場に妙な着ぐるみがいるんだけどさ。何？今日何かのキャンペーンだっけ。着ぐるみ？熊田さんとかいうらしいんだけど。な、熊が出た。まあいっか、客もいないし、そろそろ持ち場戻んないとな。たまに came out from the TV。 熊田。うわ、いる。おー、
なかなか粒に来るくまね。お前、なんでここに。やっと来たくまな。待ってたくま。くまさん、出ちゃっていいの。つか、出れるんかよ。そりゃ出口あるから出れるくまよ。今までは出るって発想がなかっただけくま。でもみんなと一緒にいたらこっち側に興味がむくり出たくまよ。初体験していいものか迷ったけど、考えるより先に体が動いてしまったくま。でも考えてみたら行くとこないし、戻るのももったいないし、ここで待ってたくま。あ、さっきお名前聞かれたからくまだって言っといたくまよ。くまだね。そうだ、聞きたいことあるの。クマさん、いつからここに。向こう側に誰か来なかった。こっちの霧晴れるまで中にいたけど誰も来なかったよ。本当か。本当に誰の気配もなかったか。いなかった。チュートルでしょ。相変わらずクマだけでした。鼻が詰まってたとかじゃないんだな。しつこいクマね。マジに一人よ。だから来たって言ったでしょうが。まあ信じてくれないならいいですけど、僕前から探知能力落ち目ですしね。信じろよ。先生は優しさでできてるクマな。確かに昨日の真夜中テレビには何も映んなかったしな。っていうかよく考えたらさ、クマくんが何も感じてないわけでしょ。それってモロキンあっち側に入らなかったってこと。どうなってんだ。ねえねえ、クマどっか行きたい。クマ、ああ、今それどころじゃ。てか帰る気なしかよ。どっかって、例えばどこいらだ。これをリセちゃんに渡すクマよ。クマからのフォーユーって。おお。これからはきっとリセちゃんがクマたちをバックアップしてくれるクマ。でもってクマはこれからみんなと一緒に全開バリバリで戦うクマ。クマを今までのようなただのプリチークマとは思わないでいただこう。プリチークマ。戦ってよし、守ってよし、笑顔もよしのクマスペック2参上クマ。スペック2。今ここに新たなクマ伝説が幕を開けるのだ。伝説。おお。Rank 5. Nice. な、やばい、人目引いてる。クマ、お前のびのび騒ぎすぎなんだよ。とにかく移動だ。もう一回しつこく確かめるけどさ、あっちの世界の霧が晴れた時まで中にはお前だけだったんだな。そう言ってるクマ。真夜中テレビにも映ってなかった。どういうことすか。わかんねえけど、どうやらモロキンはそもそもテレビに入れられてない。ならこっちで殺されたってこと。なんで犯人モロキンだけテレビに入れなかったんだろう。We always save people. 失敗か。確かにこれだけ次々やってりゃない話じゃないけどな。ひょっとしてもうテレビに入れても殺せないって思ったとか。That's what I thought. だって私たち続けて3人も助けたわけでしょ。あー、なるほど、ありそうそれ。んで今度こそしくじらねえように、いよいよ外でやりやがったってことか。クソ、
もしそうなら、もう犯人を抑えねえと防ぎようねえぞ。手がかりいるよね。リサちゃん、そろそろ話聞けないかな。そうだな。それに期待するしかねえや。はあ、それにしてもあっつくま。トロ。何？トロってまさか頭か？やめろよ、子供見てんだろ。ったく、中身空っぽで動いてるとかトラウマ残るっての気に使えよ。でも元通りになってよかった。毛もふさふさね。さ、触っていいか？ダメコマ。っていうか、ふふクマもう空っぽじゃないクマよ。何？ちえちゃんとゆきちゃん逆乱せねばって復活頑張って中身のあるクマになったクマ。何？逆乱から見え。ちえちゃんとゆきちゃん逆乱せねばって復活頑張って中身のあるクマになったクマ。はいはい、偉い、よくやった。もう逆乱いつまで引っ張る気？大体中空っぽなのに頭開けたって暑さ関係ねえだろ。だから空っぽじゃないっての。あっち、もう限界クマ。お、お前、はあ、いい風。うっそ。はあ、生き返るって感じ。なんだと？ねえ、ちえちゃん、ゆきちゃん。Even the voice is different. はい。着るものとかないかな。僕、生まれたままの姿だから。本当にクマくん？うん。てか、生まれたままとか言った？いや、ここで全開とかダメだから。着るものだよね。行こう、とにかく。あいつがクマ？空っぽじゃなくなったって、中に人間生えてきたってのか？どんだけありえない生き物だよ。つかあいつ本当何なんだ。まあそうか、別に今に始まったことじゃないか。考えてみればこっち出歩かれんならクマのままよりマシかもな。っていうか、そうだ、リセの話聞こうって流れじゃなかった？びっくりしすぎてそれちまったよ。俺たちで先にリセんとこ行こうぜ。クマはまあ二人もついてるし大丈夫だろう。ホームランバーの季節っすね。さっきから何本食ってんだよ、腹壊すぞ。ごめん、遅くなった。ったく、熊吉の服なんか別に何でもいいだろう。おわっ、熊か、お前。イエス、ザッツライト、いかがですか？There's many feet. いや、合わせなくていいって。あたしもびっくりだけどさ、間違いなくあのクマくんだから。てか、性格まんまで参ったよ。
見るもん全部新鮮らしくて、もう大騒ぎでさ。女性もののフロアじゃ興奮してわけわかんないこと叫ぶし。あんた、以後この格好の時は本能のままにはっちゃけたらダメだからね。でも仕方ないよね。本当に初めてなんだもんね。Looks exactly like a foreigner. わかったよ。そこまでへこまなくていいから。別に許さないとか言ってないでしょ。よかった。嫌われたのかと思ってドキドキしちゃった。まったく。おとなしくしてりゃ見た目は可愛いのに。可愛いか？お前どう思うよ、幹事。ああ？なんで俺に聞くんすか。いや、お前の好みかなと思ってさ。ああ、なるほどね。つまりあれだ、殺されてつうことっすね。笑うとこじゃねっすよ、天城先輩。ごめん。ユキコ、こうなるとダメだから許してあげなよ。あー、君たち、僕のために争わないでよ、ベイビー。うるせえ！てめえ、喧嘩売ったのは！たくしゃあないな。幹事、これで好きなだけアイス買ってクマと分けろ。俺たちちょっと豆腐屋行ってくるから、ここでおとなしくしてろよ。わお、リッチマン。そんな、いきなりもらえねえっすよ。リニューアルした熊吉の歓迎ってとこだ。その代わり騒ぐなよ。おお、どうしたの花村、急に先輩じゃん。そっか、口じゃいろいろ言っても本当はクマくんにも優しいんだ。よかった、花村が大人で。大人は細かいこと気にしないよね。なんだよ、なんかあんな、その言い方。クマくんの服さ、持ち合わせで足りない分花村のツケで買ったから。ツケ、あ、ツケ、なんだそれ、聞いてねえぞ。お金ないんだからしょうがないじゃん。ジュネスのくせに服高いし。つけってマジでつけたの？どうしてくれんだ。俺がバイク買ったばっかで貯金カスカスって知ってるだろう。いいじゃん別に、どっちにしろカスカスなら大して変わんないって。なに？オッケーベベ、僕のために喧嘩は。だってろ、つがお前のせいだろうが。くそ、いいかクマ、それ大事に大事に大事に着ろよ。いたずらして破いたら次からはお前の脱いだクマ側で仕立てるからな。おいクマ、しょげてんな。ホームランバー食い行くぞ。先行こう、知恵たち長そうだから。おや、やっぱり来ましたね。あなた、確か今度は久慈川理世を怪獣ですか。怪獣？店員の方もつけてうんなってん。あれ、こいつ確か幹事の時の。あれ以来になりますか。そういえばまだ名乗っていませんでした。僕は白金直人、例の連続殺人について調べています。一つ意見を聞かせてください。被害者の諸岡金四郎さん、皆さんの通う学校の先生ですよね。それが何？第二の被害者と同じ学校の人間。世間じゃもっぱらそればかりですが、そこは重要じゃない。もっと重要な点がおかしいんですよ。この人、テレビ報道された人じゃないんです。
どういうことでしょうね。知るかよそんなこと。まあいいです。とにかく僕は事件を一刻も早く解決したい。皆さんのこと注目していますよ。それじゃいずれまた。なんなんだあいつ。なんか何でも見透かされてる感じ。っていうかテレビのこと気づいてたし。あ、いらっしゃい。リセちゃん。リセちゃん、体もう大丈夫なの？そっか、よかった。それを確かめに来たの？な、まあね。そうだ、今少し時間いい？話さなきゃって思ってた。来て、お店番今日はおばあちゃんだから。え、まあ、うん。うん、家にいたことは覚えてるんだけど、気がついたらもう向こうの世界だった。またしても犯人については手がかりなしか。さっき白金って妙なやつに会ったんだけど。ああ、何度も来てるの。事件のこといろいろ聞かれた。でも向こうの世界のことは話してない。無駄だと思ったし、あなたたちのことも聞かれたけど適当に言っといた。ジュネスの屋上で気を失ってたところを助けてもらった。まあ他に言い方もないよな。あの、その、お、どうした？あの、助けてもらっちゃってありがとね。嬉しかった。え、あ、いいってそんなの。んやば、かわいい。ああ、今やっと本物って実感した。確かにリセチーだ。その、最近の私疲れてて少し暗かったから嫌かなと思って。喋り方変？ああ、でも世間的には今の感じの方が私の普通なのかな。ごめんなさい、私どの辺が地だか自分でもよく分かんなくなってて。そんな謝ること？いいじゃん、その時々で。無理に決めなくても誰だっていろんな顔があると思う。ユキコが言うと説得力あるわ。え？そう？ありがとう。よかった、最初に知り合ったのが先輩たちで。あ、そうだ、あれ渡さなきゃ、クマメガネ。あ、渡さなきゃっていうか、先輩、私がいないと困る？私、あの世界でみんなを助けられるんでしょ？あの力で。なら、私が仲間になった方がいいでしょ？それ、一応仲間の証っていうか。そっか、先輩たち、向こうでかけてたよね。ありがとう、先輩。これで仲間だよね。よし、理性が入った。お、レンク6。私、明日から八十神高校に通うの。同じ学校。でも私、まだ友達いないから仲良くしてよ。それに、恩人だし。任せて。先輩、そんなかっこいいセリフ出ちゃう人なんだ。ちょっと意外。けど、こんな時期に転入って大変だな。事件とか、モロキンとか、
それにテストもすぐだし。テストな、自分で言ってへこんだぜ。中止になったりしねえかな。やるんじゃない、テストだけはさ。大変って、怪物相手に死にかけたことに比べたらそんなの。さてと、なら事件のことは明日改めて特捜本部で相談だな。うーす、調子どうすか。てか熊のやつ、ホームランバー5本も食いやがって。何？ま、俺はその前のも入れると6本だから勝ったけどな。誰も聞いてねえよ。っていうか話終わったから行きましょう先輩。お前なんか前とキャラ変わってねえか。あなたも先輩たちと同じ八高生、明日から私もだからよろしくね。ああそうすか。あと学年は。で、クマはどうした。クマは向こうで5本目食ってるっすよ。でもあいつどうすんすかこれから。仕方ねえ、俺が連れて帰るか。こんばんは、ニュースアイです。まずはヘッドラインから。稲葉市で起きていた連続殺人事件、ついに3人目の犠牲者です。2件目から3ヶ月が過ぎ、収束との見方もあっただけに地元は衝撃を受けています。殺されたのは地元高校の教師で、遺体の状況が前2件と酷似しており。どうしたの？お兄ちゃんの知ってる人死んじゃったの？I'm here with you. Acting all cool. Oh, nice. 平気だよ。小西咲さんの事件から2件続けて同じ学校の関係者が被害に遭ったことになります。被害者の諸岡さんは厳しい指導方針で知られ、たびたび生徒との摩擦を抱えていたということです。警察では今回の事件が犯人特定への大きな手がかりになるとみて、明日から大規模な捜査を行うことにしています。では現場から中継でお伝えします。お父さん今日も帰んないね。まあね。お、もう一回やって、もう一回。動いた。ねえ、どうやんの？どうやんの？お、back here again。長っぱな。ようこそ。ずいぶんと久しいですな。ご心配めさるな。現実のあなたは眠りについていらっしゃる。私が夢の中にてお呼び立てしたのでございます。いかがでございましょう。謎の解決に徐々に近づいておられますかな。確かにかかる霧は深いですからな。季節は移ろい、それでもなおお客様は未だ未来を閉ざされることなくいらっしゃる。道はいずれ開けてゆくことでしょう。実は今宵を呼び立てしましたのは、それに向け新たな力添えをさせていただくためでございます。ペルソナの合体、使いこなしていらっしゃいますかな。私が力添えをいたしますのは、新たなる上位の合体、4神以上のペルソナ合体についてでございます。
なんだと ?4? あなたならば必ずやより良い力とすることがおできになりましょう。さて、道のりもやがて佳境。しかしそれゆえに予想だにせぬことがいくつも待ち構えておりましょう。面白くなってまいりますな。では再びお目にかかります時までごきげんよう。よ、な、モロキンの話ってマジ？テレビでやってたし間違いないっしょ。おはよう。今日からあなたたちの担任になった柏木のり子です。知ってると思うけど、諸岡先生が亡くなられたので、私が代わりにあなたたちのお相手をすることになったわけ。はい、じゃあまず諸岡先生に黙祷を捧げます。はい、じゃあ目を閉じて。はい、もういいわよ。諸岡先生に恥ずかしくないよう張り切っていくわ。来週の定期試験もちゃんとあります。 More like a hostess though. こういう時こそスケジュール通りに仕切らないとね、のりちゃんって。あなたたちも大変よね。でも大人になってくってそういうことよ。果てしなくうぜ。モロキンから柏木ってどんな濃い味のコンボだよ。それと一応言っとくけど、一年に例のアイドル久慈川さんだっけ、テレビで見るのと全然違うから、がっかりしないようにね。なーにがアイドルよ。ねえ、ただの尻の青いガキじゃないの。There's a quick change of face. んだよあいつ、対抗意識ってこと？どう考えてもリセチーの勝ちだろ。てか柏木、地味に40過ぎって噂本当か？リセチーの入学、モロキン生きてたら結構喜んだかもな。この間本屋でリセの写真集買ってんの見たやついるって話だし。お、微妙にムッツリっぽいなそれ。けどムカつくやつだったけど、殺されたって思うと結構かわいそうかもな。あ、そういやさ、知ってる？リセチーのストリップ番組の話。 Oh, no. あ、ストリップ？んなの出たらマスコミ大騒ぎだろ。マジなんだって。けど結局脱ぐ前に電波変になって見れなくなってさ、ほら噂の真夜中テレビだよ。お前バカじゃね。あんなん信じてんの？どうせ寝ぼけてただけだって。真夜中テレビ広まってきてるね。早いとこ解決しないとな。とにかく今日は集まろうぜ。放課後開けとけよ。来週も期末か。赤、久々に来るなこれ。うん、しょっちゅうだろ。うっさいな。花村に見せたことないっしょ。けど知恵は赤の科目以外はいつも平均点以上だよね。そこフォローになってないから。メリハリよメリハリ。違うの、ごめんなさい。私、新しい学校でも
どうせ当分は友達うまくできないって思ってたから。きっかけが事件なんかじゃなきゃもっと良かったんだけどね。てかそう、事件の話だけど、今回のモロキンの件どう思う？夜中の番組に全然映んなかっただろ。もしテレビの中に入ったならクマがわかるはずだよ。前よりは鼻効かなくなってきてるけど、それくらいは間違えないクマよ。けど死体見つかったのまた霧の日だったんでしょ？現場の様子も山野アナや小西先輩と同じだったって。に犯人の動機本当何なのかな。どうして諸岡先生が狙われたんだろう。恨みってんならモロキン恨んでるやつなんざ数えきれねえ。でも確かテレビで話題になった人が狙われるんじゃなかった？テレビ見て狙い決めてるなら被害者と面識ない犯人ってイメージだけど、そういうタイプは動機なんて考えても意味なさそう。会ったこともないのに意味わかんない理由で恨んでくる人、世の中にはいっぱいいるし。あー、リセちゃんが言うとそういうのリアルだね。けどモロキンの場合、真夜中テレビだけじゃなくて普通のテレビにも出てなかったしな。まあ全然わからん。しかしうちの高校から続けて二人か。警察うちの人間に目星つけて目光らしてんだろうな。俺白状するとさ、正直心のどこかでモロキンのやつが犯人かもって思ってたことあんだ。うちから二人目って言うけど実際はもっとだろ。それにあいつ死んで当然とか何度も言ってたことあったしな。けど疑って悪かったなって、ムカつくやつだったけど、こんな死に方ありえないだろ。モロキンだけじゃねえ、かわいそうっつうかなんつうか、とにかく犯人許せねえよ。モロキンのためにも私たちにできることをやるしかないよ。こうなるとうちの学校になんか関係あるってのが今んとこ有力でしょ。なら私たちで手分けして。その必要はありません。おめえ諸岡さんについての調査はもう必要ありません。なんでよ。容疑者が固まったようです。ここからは警察に任せるべきでしょう。何？なんでなこと。僕が県警本部の要請で来ている特別捜査協力員の探偵だからです。なんだそりゃ。容疑者固まったって誰なの？僕も名前は教えてもらっていません。容疑者高校生の少年ですから。何？メディアにはまだ伏せられていますが、皆さんの学校の生徒じゃないようです。Oh. Would it be that first guy who got rejected by Yuki? ただ、今回の容疑者手配にはよほど確信があるみたいですね。今までの事件と問題の少年との関連が周囲の証言ではっきりしているそうです。逮捕は時間の問題かもしれません。無事解決となれば、またここも元通り、ひなびた田舎町に戻りますね。容疑者は高校生？そうか。で、お前は何しに来たんだ？伏せられてるんだろ？なんでわざわざ知らせに来た？皆さんの遊びも、間もなく終わりになるかもしれない。それだけは伝えておいた方がいいと思ったので。関わったことは否定しないんですか？まあいいでしょう。僕もこれ以上どうこう言う気はありません。遊び？遊びはそっちじゃないの？探偵だかなんだか知らないけど、あなたはただ謎を解いてるだけでしょ。私たちの何を分かってるの？そっちの方が全然遊びよ。こっちは大事な人殺されてんだ、遊びでできるかよ。それに約束もしてるしな。約
よよよすけ。遊びか。確かにそうかもしれませんね。な、何よ、急に物分かり。そっか、容疑者固まったのになんでこんなとこブラブラしてんだと思ったら、容疑者分かったらお払い箱なのか。で、寂しくて来てみたとか。探偵はもともと逮捕には関わりませんよ。それに事件に対して特別な感情もありません。ただ必要な時にしか興味を持たれないというのは確かに寂しいことですね。もう慣れましたけど。謎の多い事件でしたが、意外とあっけない幕切れでしたね。じゃ、もう行きます。何なの？言いたいことだけ言って。容疑者上がったって本当にこのまま解決なのかな。さあな。おかえり。おっす、 finally。 That was a long see ね。何？アラームクロック。 Alright guys, that will be all for today. And I really hope you guys enjoyed this part of the game. And as always, if you guys want more of it, just make sure you destroy the like button, react to my stream, and follow my page. Anyway guys, thank you so much for watching. I love you guys, and I'll see you all on the next stream. Till then, stay safe, stay home, and good night.